鹿児島市にある県立鴨池陸上競技場について、県とネーミングライツ契約を結んでいる薩摩酒造が契約を更新し、白波スタジアムという愛称の使用期間が3年間延長されることになりました。契約の更新に際して、枕崎市に本社を置く薩摩酒造の本坊愛一郎社長らが県庁を訪れ、塩田知事を表敬訪問しました。 薩摩酒造は鹿児島市の県立鴨池陸上競技場について2018年に県とネーミングライツ契約を結んでいて薩摩酒造の本格焼酎、薩摩白波にちなんで白波スタジアムという愛称を使用しています。新たな契約期間間は、今年年年月月から年3月末までの3年間で、の 契約料は1年間で880万円となっています県民の皆様にもですね、浸透してきてるんじゃないかなと、地元貢献というのを考えておりますんで、そこに少しでも役に立てればどうかなと思っております。